Giovetta Ciò, Chiono Fukui Ndewa, Watastachi Mo, Keiken Suru, Shio Ga Aru, Kriston No, Kristo Ga Keiken Sta, Nayami, Ga Hakida Aremas. Gesù Cristo va a Nazare ni Kaeruto, Jibuno Kokyo, Jibuno Furusato, Kaeruto, Kare wo, Yoku Shitteita, Shitobito no Tsumazuki ni Butsukatteita. Quello è Netami, Urayamashi, Kokoro, Soste Pride, Kono Mitsu no Tsumi ni Cristo ga Butsukatta. De, sono tsumi no kankei de, Cristo no ichiban chikaku ni yorareta shitobito wo korobo saseta, tsumazuka sareta, tsumazuka saseta. Kekka wa, Jesus Cristo ga Messia de aru, sukui nushi de aru toyukoto o shinjirare nakatta. Shinjirare nakatta. Shinjio mo, shinakatta. Soste, shinjirare nakatta. Niku ga, niku teki na, kankei, wa, karera ni, karera no shinko ni, jamaste shimaimasta. Dea, kono fukuin wa, hijou ni fukai ndesu, kyogai tachi o. Watasachi no kazoku o terasu. Watasachi no kyodotai o terasu. Watasachi ga, dou iu kankei o motte iru no ka, dou iu kankei no naka ni sugoste iru no ka. Omoshirai ne, kono fukuin wa, dewa, Jesus Cristo no sono Nazare ni kurasta jiki ga chanto arawaremasu, keiji sareru. Jesus Cristo wa 30 nen no aida Nazare ni imasta. Futsu no shigoto o shitemasta. Futsu no kazoku ni imasta. Tokubetsu na koto ga nakatta. Kare ga nanka tokubetsu na fushigi na kiseki o okonawaremasen deshita. Sore wa sugu wakaru desho. Kare ra ga sono Jesus Cristo no Nazare no tomodachi, shiriai nado, Nazare wa sonna ni okikunakatta kara, hotondo minna, kare o shiteita kara, de, sono shitobito ga, kare ga, oka no tokoro de wa kiseki o konai, fushigi na subarashii kotoba wo nobetsutaeru koto ni, tsumazuki masta, hajimete kiita. Hajimete, kono hito wa, kuyu koto o suru ka. Kore wa chotto, okashii in janai desu ka. Watasachi ga zutto ita no ni, zutto soba ni ita no ni, nande wakara nakatta to. Nande kare no koto o, fukaku made, shiru koto wa dekinakatta ka. Watasachi ga wakaru desho. Watasachi wa kare to isho ni ita desho. Watasachi ga, kare no okasan, kare no otosan, kare no itokotashi, shinseki nado shitte imasu yo. Kare no mise mo shitte ita shi. Mainichi mainichi kare ga, otosan to shigoto o shite ita koto yoku miteta. Watashi no musuko to issho ni asondeta no ni. Kare ga ammari, ammari messia de aru toyu koto no shirushi o mise nakatta. Nande ima kore o suru no ka? Kare ga watashitachi to issho. Nikuteki na kankei ga aru kara. Nikuteki ni kare o shitte iru kara. Cristo ga watashi to onnaji you na mono to kangaete shimau. Watashitachi mo sou desu. Mazu Jesus Cristo to no kankei. Dou iu kankei desu ka? Nikuteki na kankei? Aru wa 感情的な関係?
私たちは教会に行って、共同体に行って、御言葉を聞いたり、筆跡に、預かったりすると、そして、イエス・キリストはあなたのために、私のために誰ですか？これは、大切です。なかなか、その、裁きから出られないでしょ？その、恨みをあなたを殺しているでしょ？なかなか、その親戚を許すことはできないでしょう。なかなか、息子の、態度、息子の、その、なんか、信奉の仕方を認めないでしょう。イエス・キリストの、すみません。主人の性格を、なかなか、受け入れられないでしょう。うん。そうだと思う。自分も軽蔑しているでしょう。悪口を言っているでしょう。悪い考えを持っているでしょう。そうです。そして、自分が正しいと思う。まあなんかね、キリスト者はあんまり裁かない。キリスト者は人を許す。と、知っている。ということを知っているでしょ。教えられている。復帰をされている。キリスト者は、イエス・キリストの霊を持って、十字架の上で手を広げて相手をそのまま愛する。敵まで愛する。でしょ？敵さえ受け入れる。敵のためさえ自分の命をかける。うん。そうです。けど、肉的な解釈を、いつも、あるいはしばしばしてしまうんです。深いのところでは、私たちは正しいであると、思っています。確信しています。兄弟の、やり方はダメである。ダメであるだけではなく、この態度があるから、いつもこういう態度を表すので、まあ、表面的に近づくんですけど、やっぱり、その兄弟と深く接することができません。いつも彼のことを、あるいは彼女のことを疑っています。いつも、裏にはね、なんか変形があります。今、私が、言ったことはすべて、一つの、言葉でまとめられる。肉的な関係。肉に縛られている関係。肉のレベルに止まってしまう関係。兄弟との関係や。一番近くにいる兄弟、主人、奥さん、子供など、そして一番遠くにいる人までのこと。私たちはいくら、御言葉を聞いても、賛成しても、なかなか、この肉の世界から、ふるさとの、ような、なんか、ちっちゃな考え。肉欲に、縛られたり、裁きに縛られている、その関係を出ることはできない。出たくないかもわからない。自分を守っているから。自分の考えを守っているから。絶対に自分、その判断、自分が、考えていること、その判断を捨てたくない。やめたくない。それはすべて、イエス・キリストのふるさとの人々と同じようなつまずきです。つまずきの原因です。同じ考え方、同じ短い見方。
肉を超えられない味方。これは信仰の味方ではありません。これは信仰と関係ありません。いくら教会に行っても。イエス・キリストはこの状態に入りました。彼がすでに知っていた。彼がすでにすべて知っていた。人々の心の中にあった考え、偏見、偏見などすべてすでに知っていた。にもかかわらず、ナザレに行きました。そして苦しみました。奇跡を行うことはできませんでした。奇跡を行うために、ナザレに別に行ったことではない。彼が印を通して、メシアの印を通して、自分がメシアであるということを示し、人々が彼を信じて救われる。彼を受け入れて、彼を迎え入れることによって、人々が救われるでしょう。あなたの信仰が救った。どういう信仰？どういう信仰？彼がメシアであるということを信じること。これは信仰。彼が私を救うことができる。彼が私を愛している。彼だけ私をそのまま受け入れ、私を愛していること。そういう信仰です。この信仰が私たちを救うのです。しかし、私たちが肉的なレベルに止まってしまうと、私たちが、肉、その、表面的なレベルを超えない限り、イエス・キリストに自分の命を、自分の人生を、自分自身を委ねることはできません。だから、いつもと同じように、考え、裁く、など。そうです。私たちの家族もそうです。家族の中では、お母さんと子供たち、お母さんと主人、主人と奥さん、主人と子供たちの間には、肉的な関係しかなかったら、愛することはできません。なぜかというと、相手のうちには、相手の中には、相手の姿には、イエス・キリストを見出すことはできません。見ることはできません。信仰の見方がないから。そして、イエス・キリストが私のそばにいる人、私はよく知っている人、もう彼の欠点、彼女の欠点、彼女、奥さんの全てを知っています。だから、キリストが奥さんには力を持って行うことができません。これは非常に深いのことです。そして同じように、こういう状態にいれば、私たちも、相手に近づくと、自分をよく知っている人に近づくと、怖くて自由に行うことはできません。自由に話すことはできません。両親がそういう、奴隷、その肉の奴隷であるなら、やっぱり自由に子供たちに話すことはできません。互いに自由に話すことはできません。その争い、その喧嘩はいつも肉のレベルに止まってしまう。なかなかそちらから出られない。いくら和睦していても、深いのところでは、その偏見、その裁きは残ってしまう。どうして、イエス・キリスト、つまずく。イエス・キリストのことをつまずく。つまり、イエス・キリストは30年の間、あなたの家族には、あなたの兄弟の中には、黙っているということを認めない。
イエスキリストが本当にメシアであれば、今すぐ、私なりに、自分なりに、行うだろう。30年の間に、ナザレに何もしてなかったので、彼がメシアではない。主人がもう結婚してから、同じ、あるいはもっと悪くなっているから、同じ共同体、同じ教会に行っているのに、奥さんがそのまま、息子が同じように、イエス・キリストは、彼のうちには、私たちの家族の中では、この私の、夫婦には力がないだろう。信じることはできません。わかる？だから、自由に話すことができないし、間違うことを、ね、心配するので、いつも、礼儀正しい、いつも、なんかね、パーフェクトに、やるように、自分が、そのまま、表すことができません。もう、この福音は深いです。非常に深いんですよ。だからこそ、キリストが、ナザレに戻る。そのつまずきを、背負うに、来ます。今日も、私たちのところ、私たちの、ところである、その私たちの共同体、私たちの教会、私たちの家族、私たちの人生に改めてキリストが来られます。奇跡を行いに来ない。彼が今日、私たちのところに来る理由は、来る目的はただ一つ。一番大きな印を示すためには、私たちの軽蔑を背負うため。私たちをそのまま愛するため。無関心であるあなたと私をそのまま受け入れるため。私たちの不信仰、私たちの課題と心を背負うため。受け入れるため。これは、私たちが必要とする印、信じるための印です。時々それがありますよ。時々これがあなたの主人に必要です。自分がもう信仰がないということをわかる。そしてなかなか自分が正しいではない。私はもう絶対に信じたくない。その態度が明らかにならない限り、私たちが改心することができません。信仰を得られない。信じることができない。だからキリストは聞いて、あ、そうですか。OK。あなたが私のことを信じないんですか。で、私が、印を行うことはできません。私はすみませんけど、その、息子には、あなた通りに行いません。行いません。いや、祈ります。祈っても。あなたが信仰がない。だから、息子もあなたも待たなければならない。わぁ、すごいね。でも、これは私たちの慰めです、兄弟たち。キリストが、自分の故郷、自分のふるさとであるそのナザレ、つまりあなたの歴史、あなたの今日の状態を見捨てない。軽蔑してない。あなたは彼をつまずく。彼があなたのことをつまずかない。彼が引き取る。生き取る。もちろん、悩む。けど、彼がもう一度、ナザレに来た時には、一つのことをもっともっともっと明らかになった。人々を救うためには、十字架の道しかない。彼らの、私たちの軽蔑。私たちが彼を追い出す。私たちが彼のことを信じない。私たちの罪が、を背負う必要がある。十字架まで。一人ぼっちで亡くなるまで。苦しみの中に、その、なんか、
退けられて、自分の兄弟に退けられているという、その一番深い精神的な悩みを、苦しみを背負って、認めて、彼らのために命を懸けること。それは今日もしてますよ。今日もキリストがあなたと私のために命を懸けるよ。命を与えるよ。もし今日はあなたがそれを認めたら、認めたら、信仰が始まります。もしあなたが、私が今日、神父であり、いつも説教をしたりすると、でもそれは信仰と関係ないということを分かり、相手をそのまま意しない限り、相手に対して、忍耐を持たない限り、私が、イエスキリストが自由に30年の間、あるいは1年の間、1ヶ月の間、2時間の間、彼が神であるから、行う。私の時間に従うのではなく、彼が決まった。その時間、そのタイミング、その行いを行う。ということを認めないんです。認めないんです。肉的な関係が私を苦しませるということを分かったら、そして今日認めたら、キリストに自由を与えます。つまり信じることになる。彼がメシアである。彼こそメシアであるということを信じるようになる。何もしてないからこそ、私なりにしてないからこそ、一つの、なんか、神、偶像ではありません。たくさんの神様方の中の一つのではない。彼が唯一な神、メシアである。神の子。黙りたければ、何も痛くなければ、主人、奥さん、息子に対して何もしたくなければ、彼がわかる。彼が神。私神ではない。この開始の呼びかけが今日強く私たちに与えられています。本当に強い。神が私を愛する。あなたを愛する。彼が私たちのことを区別しない。彼が私たちのことを愛しています。私たちを導きたい。私たちを本当の信仰、固い信仰、強い信仰、どうなの信仰、まで導きたいから、このつまずきを背負う。毎日。いつか私たちが本当につまずいて、地面のレベルに落ちてしまった。何にもできないという状態に入ってしまったと分かったら、主よ憐れんでください。それは信仰。あなたの信仰があなたを救った。どうして？この信仰によってあなたが主よ、主よ、言えます。言うことができた。この信仰。私は何もできない。あなたが神。あなたがメシアであると。この信仰。あなたに委ねます。あなたに信頼します。あなたがどうぞ好きにしてください。神なりに、神様なりにしなさい。してください。してほしい。私は神ではないから。まだ一年間この状態に続けなければならないなら続けます。この不安の中にはこの息子もそう、奥さんもそう、私がそれを認めます。憐れんでください。だから信仰。キリストが忠実であるから、神が誠実であるから、きっとその信仰まで導くだろう。良い日を。